まゆみのサンキューチャレンジ始まりました。というわけで、ひこーなチャンネルをご覧の皆様、どうもこんにちは。 DMM パチタウンのまゆみと申します。この番組はゲストさんを来てゲストさんに来てもらって、で出されたミッションを達成するために2人で頑張ります。で見事達成できたら、番組特製オリジナルグッズを視聴者の皆様にプレゼントといった内容となっております。今回は気候な小田原扇頂店さんで実践の方をさせていただきます。ということで早速ゲスト様の方を呼びたいと思います。この方です。おはようございます。よろしくお願いします。みさおです。はい、おはようございます。お願いします。まあ、初共演そうなんですけども、はい、実はでも私の中で初めてじゃないんですよ。さっき言わなかったんですけど、うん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 、実は2日か3日前にえ、うん、夢の中で私このサンキューチャレンジのオープニングをみさおさんとやったんですよ。え、マジで、マジでもう一回撮った一回撮ったんですよ。詳しい内容は、うん、覚えてないし、でも夢だから覚めちゃったんですけど、はいはいはい、だからさっきずっと言うの我慢してて2回目なんですよみたいな、私の中では2回目なんですよマジでウケる知らなかった。いや私だから2日か3日前だからドッペルゲンガーじゃん完全に何してたっけと思ってすごいフル回転させたけど、そういうことだったんですね。朝から頭を回転させていただいたということで、まあ、ありがとうございます。この番組、はい、2人でそのミッションをクリアしていこうってなってるんですけど、うんうん、はい、そのまあミッションが鬼なんですよ、うん、まあ、2人で、はい、33,333発プラスで、リザルト画面の合計でいいならいけるよ。いけます過去をちょっと見ていただいたら分かるんですけど、うん、はい、ドボンドボンで私来てるんです。じゃあもう、まあ、出すしか、まあ、出すしかないんですけども、うんうん、まあ、せっかく初共演、まあ、本当の初共演ではあるので、はい、いろいろこの番組ほんとミッションを達成する以外はあとは2人で、うん、まったりゆっくり楽しくお話しながらやっていくっていう内容なので、はい、いろいろと女子会をさせていただければなと思います。お願いします。よろしくお願いします。まあまあまあ、なんかダラダラ喋るのは得意なんで、じゃあダラダラ喋りましょう。ダラダラ喋りましょう。たまには出せないかもしれないけど、なんか最近結構負けてて、今年の収支が今あとプラスの950、60円ぐらいなのよ。950円ってえ、どういうことですか？なので今日勝たないと、あ、マイナスに転じちゃう。今年がそう、またマイナスになって終わってしまうので、ちょ、なんとかしたいなっていう。なんとかしましょう。やりましょうやりましょう、はいはい、ぜひ皆さんもプレゼントかかってるんで、うん、最後まで応援してみていただければと思います、はい、お願いします。はい、それでは行ってきます、うん、行ってきます。あー、もう前髪が浮く。まあいっか。よく綺麗にまとまりますね、前髪。え、嘘。あ、あれ入れてない。あ、オンにするんですよ。オンにしないとスイッチって入らないらしくて。間違えた、間違えた。ね、ちょっと不便ですよね、なんか不便で、なんだっけえ、おばちゃんなんだっけ、なんだっけ。でも前髪よくそんな綺麗になるなと思って、私めっちゃ切ったはいいけど浮いちゃってすごい嫌だ。短い、ちょっと短いのかな。短すぎたかも。多分ボリュームが多いかも。え、美容師の方ですか実は、うん、ちょっと自分で切ったいや美容師行きましたよ、しかも一昨日。嘘、ちょっと短いな。でもここがね、なんかすぐ伸びるから切っていいって言っちゃった私。ああ、なるほど。すぐ伸びちゃう。でもなんかさ、ここが長くてここが短い、なんでえ、美容室ですよプロに切っていただきましたOK? OK? はい、こっちスタートだと思います。あ、ここなの後ろ見てた、めっちゃはい、本日は動画素人さんとやらせてもらおうかなと思います。はい、動画素人なんでよろしくお願いします。まあ、ミッション33,333発を合計、リザルト画面の合計で出せばクリアなので、はい、目指して頑張っていきましょう。お願いします。計算できる？できない頑張ってね、むしろ。いや、ほんと
やなんか出せないみたいな、やばいって聞いたから。いやそうやばいやばいけど、でも多分若干お互い様だと信じてるいやそうなのよね。それで今年の収支がプラスの960円逆にでも、960円でも食らってることがすごいなと思っちゃうんだけど。そうついこの間ね3万4万か負けてなくなっちゃったんで、でギリ耐えたのよ。ギリ耐えて900ちなみにですけども、はい、一応聞きますね、この番組恒例なので、うん、はいはい、乗りますか乗りませんか。まあ、正直乗りたくないんだけど正直すぎでしょちょっと濁して、一応初共演初共演じゃないぐらいもう朝からすごい喋ったね、すごい喋ってるなんなら動画で喋るよっていうネタを結構多分喋ってる。そう喋ってる、そうなのよ。なんなら私さっきこれ喋ろうかなって思ったのあったけど忘れた、うんうん、ああるわかるある、思い出してください。あ、思い出すこと大事ですよ、老化防止。いやそうなのよ、ね、ボケ防止。でも思い出す前に忘れちゃうじゃん。あ、わかるで次もう次のことに移ってる、頭がね。そうそうそう、乗るか乗らないかだよね。あ、そうそう、あ、もう忘れてたそうだね乗りませんか、乗りますか。で今日はいっぱいお互いがね、はい、出せると信じて、はい、乗ろう、やりましょう。え、普段は乗らない系です。普段っていうかそんなに乗ろ乗ろっていうタイプではないないですよね、うん、仲いいことだけかな。うん、じゃあまあ今日は仲いいってことでよろしくお願いしますいやもう感じてるよ多分仲いいなっていろんな話したもんね、すでに、ね、いろんな、もうすでにいろんな話、もう動画で言えないことあんなことやってんなこといやでもまあまあ言える方だと思うけど。あ、じゃあ本当にサバサバしてるんだな、うん、まあ、男の話以外言える。男の話は NG なまあでも誰しも NG ですよね。うん、なんか別に知りたくないのかなみたいな、あ、思うし、うんうん、まあ、知りたい人ね中にはいるんだろうけど、うん、まあ時が来たら言うじゃん。まあそうですね、時が来たらそう待っててください時が来たら言うね。あんのかな時その時が私も毎回時が来たら待ってるんですけど全然その時すら来ない。来ない来ない。確かに私もねなかなかないね。で私この間、うん、その美容室に行ったんですよ。美容室にこんな前髪だけどこんな前髪してるけどまあまあでもそのまあ行ったんですよ。で、はいはい、今まではずっとも同じ人を指名してってかその固定の人にお願いしていて、で女性だったんですね、はいはい、でその方がまあ産休になるって話で、で一からまた新しい美容室を探しに行ったんですよ。おうおうおう、担当してくれた人が男性で、おうなんか頭洗ってもらうじゃないですか、はいはい、久々になんかメンズに頭なんか撫でられたなと思ってちょっとドキドキしちゃって撫でてないのよ別にいい子いい子でパターンじゃないのよでもめっちゃ、あ、男の人の手ってこんなにでかいんだとか思って年聞いたらなんか22歳ぐらいで、あ、ダメだダメだあ、わかる、ね、私も下ずっと無理だったんだけど、なんかこの年になってくると別に平気じゃんこっち側は。ただ相手側って平気なのかなって心配になって、うん、心配になっちゃう。上の方が行きやすいもんね。上の方が行きやすい、うん、ただ憧れはあります、年下って。なんかだから私年下がダメ派だったんですよ、なんか若い時は、はいはいはい、で自分より若い子ってもっと遊ぶから嫌で、だけどさっき言ったように、うん、もう私らぐらいの年になった年下って落ち着いた年下じゃないですか、はいはいはい、精神年齢も、ね、うんうんうん、だからあ今だったらありかなって思うんですけど、なんかめちゃくちゃ偉そうにありかなとか思うんですけど全然年下寄ってこない。あーねー、うん、そうかそうね。え、ちなみにそのなんかなんだろう、束縛力とかそういうのあります？嫉妬が強いとか。めちゃめちゃあるねあるんだ。めちゃくちゃあるね。そこはちょっと意外でした。
そうだね。でも、まあ、浮気気づいたことないけど、うん、浮気もしされてもなんか私よりいい女だったって聞いてしまう。あかなとは思うけど、そこまでにやっぱ至ってほしくないから、あ、それまでの管理はちゃんと、そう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 、しっかりしてる、しっかりしてる、うん、私は結構本当自由にさせちゃうから、バレないっていう自信のもとやれよと思って。あ、わかるわかる、うん、それはめっちゃわかる。だからバレなかったら、あ、そう、やってないと一緒だから。だけど、そうそうそう、やっぱ大体ね、そんな上手い人いないから、いない、分かっちゃうよね、分かっちゃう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 。今までの人が仮に浮気してたらすごいなって思う。あ、バレてないんですもんね。そうそうそう、バレてないからおめでとうって思う。よくかいくぐったね、私の目を。そうそうそう、まあ、でもそう、浮気しない人はやっぱ理想的ですけどね。理想的、あと思いやりがね、ちゃんとある人とかは、うん、ちゃんとある人。そう、私もでも最近さって、なんか何してほしいって言われたら、うん、負けて帰った日に玄関先で抱きしめてほしい。負けたって書いて、よし、俺が取り返してやる。あ、いいね、うん、俺取り返してくれるのいいね。え、一番求めるのは何、うん、一番求めるもの。結婚相手だとすごいまた変わってきますよね。まあ変わる。彼氏だったらある意味そういう優しさ思いやりがあればいいけど、まあ、うん、あと誠実さがあればいいけど、うん、旦那だったらやっぱ経済力求めちゃうだろうなと。そうな、確かに。なんかそもそも結婚願望ある？いや、あるんですけどね。うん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 、うん、あるだって。そうやってみんなやって結婚ラッシュとかなった時に一瞬やっぱ指くわえる自分がいたもん。いいなって。わかるわかる。え、あります？結婚願望、うん、あるある。子供欲しい。あ、そこそこ、そう、そこだよね。だから、まあ、結婚は二の次なんだけど子供欲しい、うん、けど子供のためだったらお父親を欲しい、ターゲットかみたいな感じかな。ですね、私もいよいよもう親からなんか言われたことが全然あって、昔から。ほうほう。もう結婚しなくていいから子供だけ作ってこいって言われて。で、子供見てやるからみたいな。鹿児島なんですけど、え、鹿児島でみたいな。で、あんたまた東京行けばいいじゃん。親強い。強いんですよ私。例えばそれを子供だけ欲しいって子供だけ産んだら親に取られるんですよ。そうか、まあでもやっぱその年になるとね、そうなるよね。はい、そうですよね。経済力な、そうなんだよな。なんかだって言うもん、私の周りの友達もお金だからみたいな、あの顔とか、うん、もう気にしてる場合じゃないよって。お金だから、うん、でも気にしません。ちょっとは、ちょっとは気にする。やっぱタイプがいいよね。男の話 NG って言ってんのよ、めっちゃ白い。でもあの、でもこれならね別に平気。架空の話だから。架空の話、全て妄想で話してる。理想。そうだね。そう、めっちゃめっちゃ喋ってくれるんだよな。ちょっとそう、次のゲストさんがミサオさんって知った時から、うん、え、あれ、私喋ったことあった、あれあれとか思ってちょっと一瞬テンパったけど、もう心配する必要なかったぐらい。でも結構仲いい人も多いですもんね、ミサオさん自体。だってあの、もうみんな仲良くないですか？仕事だけね。え？え、だってさ、プライベートで遊ぶ子とかいる？あんまりいないよ、私。だから限られてる、ほんと仲いい子しか遊ばないから。数人。そうそうそう、私結構偉そうにあの後輩の面倒見るんで、後輩とはよく、ご飯連れて行ったりします。めちゃめちゃいいじゃん。めちゃめちゃ後輩になってもいい？いや、これさ、あの年は私が先輩かもしれないけど、歴はもう変わらないです、先輩です。その事実は変えようがございません。なんか結構ふわっとした雰囲気で、たまになんかおかしいこと言うから面白いんだよな、なんかふわっとしてるかな。あ、雰囲気はめちゃくちゃ柔らかい。ただ私は本当クールビューティー系だと思ってたから、こんなにめちゃくちゃ笑ってめちゃくちゃ喋る人っていうのが本当に意外だったっていう。でもなんか嬉しいわ。
でプラスの方でしょ。プラスの方、プラスもちろんプラスです、うん、なんかでも私って結構物事はっきり言っちゃうから、うん、なんか単純に思ってへへみたいな感じで言うことが多いんだけど、それでねなんかきつって思う人とか結構いるのね。誤解されやすいタイプです。そうそうそう、でも本当のことじゃんって思って喋ってるからいいんだけど、うんうん、でも分かる。私全然本当になんか逆にダメなこと私もあんまないんで、うんうんうん、うん、あの気にせずに喋ってもらえた方がありがたいです。言い返すし、言い返せること、うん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 確かに前髪のこととかあれびっくりした、あれと思って、いやそう聞いてたけどまさかここ自分で切ったとかめっちゃ失礼なこと言ってたお金払った気になっちゃったね。ね、そう気になっちゃった、気になっちゃったから言っただけ。もうありがとうございます。ちょっと伸ばすから。そうそうそう、ちょっと伸ばして次会う時もうちょっとマシちょっと良くなったかも。本当ですか。やっぱ玉が冷えてたんですよ。あかな、そうかもこれでもそういうとこちゃんとなんか、あプロだなって思った。え嘘、やっぱパチンコ打ってる人だなでも結構お疲れとすごくて、最近エヴァあんまりオカルトが通用してないから、はい、困ってるのオカルト私も結構あのなんかデモに戻ってあのドックンで打つとかってそういうのしますもん。はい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 、なるほどね、ちょっと新しいやつだわそれ。本当ですか。うん、あのドックンで打つんですよ。分かった、やってみる。やってみてください、意外と成功します。分かった、やったことなかった。あ、じゃあ違うやつ、違うオカルト、まず上の球を全部抜くえ、もうガチ、なんかすごいガチなえ、大丈夫、買ってません情報なんか大丈夫ですか上の球を全部編み出した編み出した編み出した自分で全部抜いて新しい球で打つウケるとかやってるけどね。あれ、エヴァンゲリオンの原作は知ってます、見てます、全部見た。え、パチンコで知ってみました、それともパチンコになる前から見てました。あ、ね、見てはなくてエヴァは知ってたけど、おうおうおう、このパチンコパチトルやり始めたきっかけもエヴァで。あ、そうなんですか。そう、エヴァのパチトル台打ってから、まあ、打ってからっていうのをゲーセンで打ったんだけど200円ぐらい、かわいいな、かわいいな当たんなくて、仲いい友達がホールよく行ってたから、親に連れられて行ってたから、はいはいはい、それでちょっとついてきてって言って打ち始めて、うん、今すごい軽いスタートですね。最初ゲーセンでなんかついてきてたりついてて抵抗なかった。そうそう、あんまり、まあ私ゲームが好きだから、やっぱりなんかゲームだと思っちゃった。ちょっとお金がかかるゲーム。え、そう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 。え、じゃあスタートはスロットってこと。そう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 。しかもエヴァ、エヴァ、うん、それでめっちゃ秋葉に並んで、秋葉600何人ぐらいいたんだけど、うん、朝6時から並んで友達と。え、もうガチじゃんすかえ、それゲーセンに、ゲーセン感覚のスタートじゃないそう、行ってね、すごかった。なんか当時は台をこう自分がね席を立っちゃうと台を取られちゃうって思ってたから、うん、下にコインが入ってても、うんうんうん、だからもう隣の人にこの台見といてもらえますかえ、闇人気でそんな可愛いキャラなんか当時はね、まだ可愛かったよ。ほんと可愛い、隣の人もあ、はい、そうそうそう、あとなんか笑ってたまあでも、まあ、最初わかんないですからね。最初わかんないで、めっちゃお腹すいたんだけど、うん、席開けられないから、うん、ちょっとホールを小走りにあったかい飲み物だけバーって買ってきてそれでちょっとしのいだんだけど無理すぎて、あ、そっか、休憩の取り方もわかってないから。そう、わかんないから、超かわいいあったね、あの時はね、ウケる。で、やっぱりこうなんかパチンコ打ち始めて、その一緒についてきてくれた友達がパチンコだけだったから、うん、はい、角台座ってて私が、うん、で、その子が隣で当たったのよ。そしたらなんかこう呼び出しボタンを押して店員さんわざわざ呼ぶわけ。でもここに箱あるじゃん。はいはいはい、あ、はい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 、取れるよみたいな感じなの私は、うん、
そしたら、いや違う、呼んでやってもらうんだよって言われて、あ、そうなの、こっち自分でこうやってね、パチスロって買えるじゃん、自分で。そう、だから、あ、パチンコ呼ぶんや、みたいな。そっから休憩の取り方とかちょっと学んで、勉強の仕方がそこからなの、うん、そう、もうなんか人の見てとか、あ、こういうのできるんだ、あ、はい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 。あとでもほら、ホールによってルール違ったりとかさ、そこが分かんないですけどね。分かんないけど、もう結構自由なことしてて、うんうんうん、店員さんに打たせたりとかしてた、ちょっとトイレ行ってきたいんで打っててくださいみたい な, なゆるゆるすぎなんかそれこそ魂だったかな、なんか暴走入って、うん、まあ、覚醒してずっと当たんないのね、はいはいはい、うん、でもあれ当たるまで、ね、うんうん、回すじゃん、はいはい、でもそういうのも全然知らないから、うん、でトイレ行きたいなと思って、でもまだ休憩取り方知らない、うんうん、店員さん呼んで、うん、これっていつ当たるんですかって聞いて、で、いやちょっと分かんないですみたいな打ってればって言われたから、打ってれば当たりますって言われたから、あ、じゃあちょっとトイレ行ってくるんでやっといてもらっていいですかって超ウケる。え、それ打ってくれ、打ってくれたってこと、多分ゆっくり打ってくれたのよそうそうそう、ウケる、のんびりトイレ行っちゃったよねなんか気使うところがずれてるね。そうなの、うん、私まともだと思って生きてたの、今までずっと、うん、この業界入って一番まともだって思って生きてたんだけど、聞いたら周りにね、うんうん、いや変だよって言われて、うん、なんかちょっとずれてるずれて、変わってるとはまた違う、なんかずれてる、うん、ずれてるが一番やばくない？変わってる方がまだ良くない？だってそれもなんか、わかんないけど、トイレ行ってくるんで打っててくださいって言うより、多分もう勇気持って席立った方が多分絶対みんなそっちを選ぶし店員さんに打っててもらっていいですかって言う方がちょっと気まずいと思います、私は、はい、そっか、うん、なるほどね、うん、うん、でも当てたいじゃん当てたいけど、あ、人に当てさせようとするんじゃないよってだってなんかずれてんだよな。そうかも、うん、いやなんかね、私その変だよって言われた時に、うん、え、そうって思ってたんだけど、なんかアンケート書くのってあるじゃん、だいたい何人かに、うんうん、これってどうですかみたいなアンケートの回ってきて答えたときに、みんなと違う答え方してるので、私って変なんだなって思ったの。あ、それで、そう、よかった、気づいて、よかったあれはね、ユニバカの時だったんだけど結構大事なイベントじゃない？そうなんかみんなでトークショーみたいなやつで、うん、アンケート取ったやつをじゃあみんなの回答聞いてみましょうみたいな、でみんなの回答聞いたときに、あ、私ちょっとずれてんだと思って、2年連続ずれてた怖いです自分がでも今までうまく生きてこれてるから大丈夫、大丈夫、そうなの、しかもしっかり者として生きてきたからねだから大人になって、うん、受け入れられなくて怖いの逆にねでもあるある、それはわかる、だからみんなこう周りにいる子って、うん、目つぶってたんだろうなみたいな優しいな、多分優しいな、流してくれてたの、そう。え、まゆみちゃんどんな子だったの？その自己分析的に、なんかちょっと似てるところがあって、ほうほう、私も、あ、常識人とは思ってないけど、もう本当に普通だと思ってて生きてきてて、うんうんうん、そのとある番組で、あなたはバカなんだよっていうことをすごい教えられちゃったおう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 、で今まではみんな聞き返してきたり会話を止めたりしてこなかったのに、やたらととある人がずっと会話を止めてくるから、はいはい、すごい、何この人うざいなとか思ってやってたらそれって君はもう気づいてないのがおかしいけどもバカなんだよってことを教えてもらって、うん、最近なんか私はちょっと頭良くないんだってことを認識したんだけど、だそれぐらいだからずれてるってことを、私もバカだってことを全然知らなくて、だそういうのは似てるかもしれないと思って、確かに、でも
千葉と神奈川は分かるそれはでもほら神奈川に住んでるから私鹿児島の人間だから関東難しいんですよ。関東難しい、まあ、だから私が九州に行った時に、うん、こことここが分かんないって言ってるのと一緒みたいな。あ、そう多分いや間違えないよみたいなのがあるけどってことだよね。多分行った時に自信ある、あの熊本と福岡の違い分かんないと思う。いや分かるよ分かるよ、場所も分かるよ。福岡って博多だけじゃないんですよえ博多だけ北九州ね、うん、北九州あとは小倉小倉ってそっか確か福岡だったはず。山口に近いだけで、あれ近いよね待って山口がどこかわかんない、やめて、あの広げないで土地を広げないで九州だけで済ませて九州に近いと山口わかんない。山口って一番ほら九州に近い、ここあのこうだったらここアホの会話やめてもだってほら下関って山口じゃんで近いじゃん。え、下関は長崎でしょ。え下関は山口。あ、山口本当ですか。あ、ボートレースあるんで。本当に、ああ、そのボートレース出されたらもう私折れるしかないだろう。いやボートレースやってない時でも下関の場所は知ってたよ。え県庁所在地ですよね。あ、え、違う？それは違うかな。やばいカットで。え、ずるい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 。全流しして。やばいやばい。会話やばいよ。カオス。あの終着点もないからね、この会話ね。そう。女子の会話大体そうだから。そう、大体そう。終着点ないし、話急に変わるし。そう、変わるし、枝分かれしていって、結果、いよいよこれ何の話から始まったっけで振り出しに戻るんだよね。で、そうみたいになって、また違う話になるから。そうそうそう。いや、マジで私多分ちょっと上手いわ、見て。まゆみちゃんより回ってるから。え、マジで？マジ。あ、いや、本当だ。うまい。でもやっぱやっていくと面白いですよね、パチンコね、本当に。面白い。むしろこっちの方がやっぱ、うん、進みぐらい遅いし。うん。そう、楽。楽は楽と思った。だから今、スロットの方がやっぱちょっとシステムややこしくなってるから、私もうむちゃくちゃもうついていけないと思って。そうそうそう。もうね、脳みそがね、追いつかないのよ。うん。追いつかないね。うん。逆にでも5号機の頃は頑張ってた。5号機の時はもういけいけよ。いけ何でもかんでもいけよって何でもかんでも覚えてはもうインプットアウトプットがすごいぐらい打ってたから、今インプットしてもねもうアウトプットできなすぎて忘れちゃうの。あ、じゃあ忘れる忘れる、うん、忘れる教えたがりの人っているじゃん。うん、いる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 。そういう人に教えてもらいながら打ちたい。あ、昔は教えるのすごい好きだったの。こここうなってね、次こうだからとか、うん、これ何パーで当たるよとか。あ、そういうことも一応やってたんだ。やってたね。教えてたんだ。あ、コードギアスだけなら任せてください。やっぱね、楽しさを伝える側で仕事してたはずなのに、うん、教えてほしくなってきた。そう、もう教えてほしくなっちゃった。え、大丈夫、悩んでない、大丈夫大丈夫、お姉ちゃん聞くけど優しいちょいチャンスぐらいだね。ほんとだ、でもシェイクした、うん、お、ザザザってこう、ザザザ、うん、来るね。ブルブルを感じたくて終わった残念。やっぱあの2でちょっとね当たんない時点でちょっと不安だもんな。確かに
あれ絶対なんか偶数で当たるもんね。なんでとか。なんで。そうでもね、人はね奇数で当たるんよ。他の人見てるとあれ奇数で当たってるの。マジで、うん、私だいたい4。私8。あー今日はねもう海も4ばっかりだからさ。うん、あね、うん、そうそうだね、うん、あの海の4はちょっと憎らしくなってくるえでもなんか私逆に当たってくれるから4来れば当たるって思ってるからまだでも多分4の振り分け絶対強いよ ね、 あねそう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 分かる。私も見ちゃうの。後ろめっちゃ出てない。え嘘でしょ。すごっ。なんで。でかい箱2個使ってる。本当だ。なんでこれこっちにくれないかな。動画の時だけでいいんだけどいや分かる、ね、マジ動画の時なんとかしたいって思っちゃう、うん、ていうか319超えてるじゃん。確率分母超えちゃってる。私も超えたわ3枚目です。はい同じ3枚目だよ僕。本当にうちらこれパチンコ打ってる。いやうん打ったエヴァのアニメーション見てるかななんか私ずっと世間話してるなと思ってなんかねあ 前回、前々回もそうだったかな。こんな感じだった。あまあそれがあるなら平気か。まあそう当たりがね見てる人も慣れてるじゃん逆に言えばまたこの回か。またこの回か前半戦終了です。はい、はい、どうでしょうかね。どうもこうもないよとりあえず待って待って落ち着こう落ち着こう。はい何です。投資がとりあえず私がとりあえず今4枚目が入ったところなんで、まあ、3万円です。3万円、はい、私も今33本だっけ。まあそんな感じ、うんうんうん、ちょっと乗り打ちなんでちょっと1500円負担させてる感じで今ね。確かに大変大変なことでも何もない。すっごい会話は弾んでるんです。そう会話だけは多分もう一体どこが使われるんだっていうぐらい、ね、まあ要素はいっぱいあるよね。要素いっぱいある。つまんないかもしれないけど要素いっぱいある。そうそうそう要素つまんないかもしれないけどうちらは楽しんでる。そううちらは楽しい。それだけは事実なので、はい、で、これもあれですよ。何です。なんつーのあれだあれってなっちゃうやつそうだあれってなっちゃう出てこないのになんかかっこいいこと言いたくなっちゃうやつだけどこう今、うん、ちょっと絶望じゃない、うん、後半のドラマ作るための今準備だから。俺が振りに聞こえるよなこれだってさ大概出してない時も言ってるわけじゃん。言ってるごめんなさい。常に言ってるよね。分かってるよね。よく分かってる。そうなのそうなのそうなの。こっから見てください。やっぱね盛り上げなきゃいけないこっちも。そう次回見てほしいから見てほしいし、うん、あとほら自分たちも慰めないといけないじゃん。そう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 。また希望があるある。大丈夫大丈夫。だってよそのなんかよその台とかさあのこの同じ時間帯でバーって出てるんだからうちらは可能性あるな。2台打ってんだよ。2台だよ。確かに2倍だよ。2倍だよ、うん、2倍スピードで入ってるけどそうまあでもこんな感じで、うん、後半後半こそよ本当。そうね見ててくださいよ後半ね。楽しみ楽しみじゃあ私はねそのやっぱ出せるかなって一緒に頑張ろうよこれ一緒に頑張る番組やっぱ一緒にニコイチで頑張る番組なのこれふを一応落としとくわ今ここで、うん、ここでやめてよここではやめてよ離れてよびっくりする本当マジマイペース本当にこんな感じで後半もね、はいはいはい、マイペースに楽しくやりましょう、はい、出玉が出るように応援してください。お願いします。後半もよろしくお願いします。お願いします